化け物じゃん。やばいこいつ。どうやって当てるペコ。どうやって当たるんだろう。そんな飛ばなくていい？避けるのも下手くそだし当たらねえし。絶対当たっちゃう。どうしよう、当たりに行っちゃうからだが。ねえ、当たりに行っちゃってねよ。ちょっと違う。あれだな、十字キの方がいいか。登りやすそうだしな。十字キでやる。十字キ。なんじゃなかったってこと？あ、これずっと操作してたってことペコか。って言いたかった。そんな謝らないでいいペコだよ。あんたよ、なん
っしゃー。あはー、オッケーオッケーオッケー。おめでとう、ありがとう。みんなも遅くまでありがとう、ペコー。左手が死ぬところだ